皆さんこんにちは。今回は Apple Watch を扱う上でやってはいけないことについて話していきたいと思います。ふと Apple Watch のメンテナンスってどうやるのが正しいんだろうと思って取り扱いについて調べてみたんですよ。そうしたら僕自身知らなかったり扱いが間違っていたことが意外とあったんですね。なのでやってはいけないことをまとめて動画にして共有すれば何かしら皆さんの役立つ情報をお伝えできるんじゃないかなと思ってこの動画を撮っています。やってはいけないことを10個ピックアップしたんですが多いかなと思うのでなるべくテンポよく説明できるようにできればと思います。それでは行ってみましょう。まず1つ目ですが、防水ロックを使わずに水中に入るですね。防水ロックは主に水泳をするときに使用するのが用途になっていると思いますが、日常でも Apple Watch が水に浸かる可能性がある場合は使用した方が良いかもしれません。というのも、防水ロックを使えばディスプレイのタップの誤認も防ぐことができますし、水から上がった時に防水ロックを解除すれば Apple Watch のスピーカーから排水することもできます。僕の知り合いで Apple Watch は完全防水だと思ってかなり水に濡れる環境でも防水ロックを使っていなかった方がいたんですが、やはりしばらくして故障してしまったそうです。 Apple Watch は完全防水ではなく、防水性能は経年劣化していく可能性があるので、水に浸かるような環境では防水ロックを忘れずに使うようにしましょう。やってはいけないこと2つ目ですが、バッテリー残量がゼロになってから充電するです。これは Apple Watch に限らないんですが、リチウムイオンバッテリーを使っている機器の場合、充電がゼロになってから充電したり保管するとバッテリーの劣化が早くなってしまう可能性があります。 Apple Watch だけでなくいろんな時計を使いたいと思ってしばらく Apple Watch を放置することって皆さんありますか？自分はたまにそういうことがあるんですが、気づいたらバッテリー残量が 0% になっていて、そのまま保管状態になってたみたいなパターンは過去にあったので気をつけたいなと思いました。またバッテリーの劣化に関して言うと、完全に充電した状態で長期間保管する場合でもバッテリー容量の一部が失われて駆動時間の短縮につながる場合があるので注意が必要だそうです。じゃあどうすればいいの？と思うかもしれないんですが、保管する場合は Apple Watch のバッテリーをフルに充電したり使い切ったりせず 50% 前後充電した状態にするのが好ましいと言われています。正直 50% 前後で保管し続けるのは難しいことではあると思うので、バッテリー残量 0% のままで長期保管しないようにだけ意識すると良さそうです。やってはいけないこと3つ目ですが、 Apple Watch を充電しながら使用するです。これも Apple Watch に限らないんですが、充電中に使用するとバッテリーに負荷がかかって熱を持ちやすくなります。熱を持った状態はバッテリーを劣化させてしまう原因となるため、なるべく控えましょう。充電中に使用することって iPhone ではよくやってしまうことかなと思うんですが、 Apple Watch ではそんなにないと思うので、あまり気にしなくて良いかもしれませんが念のため共有しました。やってはいけないこと4つ目は、高温になる場所で充電することです。先ほど話した内容からわかる通り、Apple Watch に搭載されているリチウムイオンバッテリーは熱に弱いとされています。バッテリーの温度が45度以上になると劣化してしまうと言われているみたいです。充電中にバッテリーの温度が上がるのは仕方がないんですが、気温の高い場所や直射日光が当たる場所に置いた状態で充電するなど、必要以上にバッテリーの温度が高くならないようにしましょう。やってはいけないこと5つ目は、特定の汚れがついたままにすることです。Apple Watchの耐水性能が損なわれてしまう可能性があるので、香水や洗剤、酸性の食品、防虫剤、虫除けスプレー、ローション、日焼け止め、油、ヘアカラーリング剤を Apple Watch に付着させてはいけません。でもこれって気づいたらついてる可能性結構ありませんか？特に香水だったり洗剤、日焼け止め、油とかはうっかりつけてしまいそうですよね。完全につけないようにするのは難しい方もいるかと思うので、汚れがついてしまったら清掃するようにしましょう。なかなか汚れに気づけないという方は定期的に清掃することを意識してみると良さそうですね。やってはいけないこと6つ目は、特定の清掃用品やエアダスターを使って清掃することです。いやいや、さっき定期的に清掃してって言ってたじゃんと言われてしまいそうなんですが、これは清掃の方法についてですね。清掃するときは強く汚れを落とせる清掃用品や超音波洗浄機、エアダスターを使用したり、ドライヤーなどで乾かしてはいけないとされています。ケースや画面のガラスが損傷するのはもちろん、画面表面の指紋を目立ちにくくしているコーティングが剥がれてしまう可能性があります。また充電中は Apple Watch を清掃するのも故障の原因となりうるので注意が必要です。正しい清掃方法ですが、電源をオフの状態にしバンドを取り外します。その後毛羽立たない柔らかい布を使って Apple Watch の汚れを拭き取ります。汚れがひどい時は布を水で湿らした状態で拭き取ります。拭
き取りが終わったら最後に乾いた状態の柔らかい布で本体についた水分を拭き取れば完了です。で、ここで気になるのがアルコール除菌シートでアップルウォッチを拭いていいのかだと思います。アップルとしてはアルコールシートで優しく本体の表面を拭く程度であれば問題ないとしています。ただし注意点もあります。布製や革製のバンドにアルコールシートは使えないこと、また漂白剤や過酸化水素を含む製品を使わないことだったり、本体の開口部が濡れないようにすること、もちろんですが洗剤液に製品を浸さないようにすることです。関連記事の参考リンクを概要欄に記載しておきますので、持っているアルコールシートの成分が問題ないかなど確認して使うようにするとより安心かなと思います。やってはいけないこと7つ目は磁石面を清掃しないことです。磁石面というのは充電器に接する部分を指すんですけれども、ここを清掃しないと充電器やアップルウォッチが損傷する原因になるそうです。また磁気充電アクセサリーを定期的に使用すると磁石面にホコリやクズが触れることでその充電面が変色することがあるとのことですが、これは異常ではないようです。磁気充電面を清掃することで磁石面の変色を軽減防止できたり、充電器やアップルウォッチの損傷防止に役立つそうです。磁石面まで気にしたことないよっていう方がほとんどなんじゃないかなと思うんですけれども、どうでしょうか。充電面の清掃方法は本体と同様なので、本体を拭くときに一瞬拭けばいいんじゃないかと思いますが、磁石面を清掃しないと起こり得るデメリットは知らなかったので今回紹介させてもらいました。1点注意しないといけないことなんですが、湿らせた状態の柔らかい布で拭いた場合、充電する前には必ず乾いた柔らかい布で水分を拭き取ることを忘れないでください。やってはいけないこと8つ目は iPhone 上で Bluetooth をオフにすることです。 iPhone 上で Bluetooth をオフにすると Apple Watch のバッテリーの消費量が増えてしまいます。あまり Bluetooth をオフにしている方は多くないような気がするんですが、もしかしたら iPhone 側のバッテリーを節約するために一時的にオフにしている時はあるかもしれないですよね。iPhone 側のバッテリーも大事ですが、Apple Watch のバッテリー持ちの悪さを考えると、iPhone 上の Bluetooth はオンにしておく方が良さそうです。やってはいけないこと、9つ目は、PC の電源が切れている状態で Apple Watch を USB で接続することです。PC を使って Apple Watch を充電するときは、PC がコンセントにつながれていて、電源が入っていることを確認しましょう。Apple Watch をつないだ PC の電源が切れている場合だったり、スリープモードやスタンバイモードになっている場合は、Apple Watch のバッテリーが消費されてしまうことがあります。これも基本的にはあまりなさそうなケースかなとは思うんですけれども、うっかり Apple Watch をつないだまま PC の電源を切ってしまうことがあるかもしれないので、注意した方が良さそうですね。やってはいけないこと10個目は、高温の車内に放置したり、直射日光に長時間さらすことです。Apple Watch は温度がマイナス20度から45度に保たれた場所に保管するように設計されているようです。この温度を超える場所で Apple Watch を保管したり操作したりすると、Apple Watch が損傷したり、バッテリー駆動時間が短くなったりすることがあるので注意が必要です。基本的には問題なさそうなんですが、うっかり高温の車内に放置したり、直射日光に長時間さらしてしまうことで、この温度を超えてしまう可能性はありそうです。ちなみに動作温度を超えると Apple Watch は温度を調整するために機能を制限します。例を挙げるとするとこんな感じです。充電が遅くなったり停止したりすることがある。画面が暗くなる。温度に関する警告画面が表示される。一部のデータ転送が一時停止したり遅延することがある。さらに一部のアプリが閉じることもあります。セルラーモデルではモバイル通信接続できなかったり、電話をかけたり受けたりできなくなる可能性もあります。もしこのような状態になってしまった場合は、Apple Watch を直射日光の当たらない涼しい場所に移動して数分待つことで復旧するのを待ちましょう。はい、今回は Apple Watch を扱う上でやってはいけないことについて話してきました。いかがだったでしょうか。そんなこと知ってるよ、そんなことしないでしょと思った内容もあったかもしれないんですが、少しでも知らなかった内容だったり役立つ内容があれば嬉しいです。今回の動画は以上となります。この動画が良かったらぜひチャンネル登録と動画の高評価をよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。